セントローレンス海路は大西洋から五大湖のスペリオル湖まで船が航行できる一連の運河網を指す共通名である。法的にはモントリオールからエリー湖まででウェランド運河と五大湖水路を含んでいる。海路の名前はオンタリオ湖から大西洋まで海路が辿っているセントローレンス川から取られている。海路の区間は連続した運河ではなく、多くの肛門と天然の水路上にある難所を迂回する短い水路からなっている。五大湖とセントローレンス、海路セントローレンス海路以前には多くの運河があった。1862年の時点では、セントローレンス川の肛門は全長186フィート、全幅44フィート6インチ、喫水9フィート、全幅26フィート、喫水10フィートの船を通すことができたが、一般的には大型の外洋を航行する船を通すためには小さすぎた。1909年から海路の提案が出されたが、アメリカ合衆国では鉄道や港湾関係のロビーストからの抵抗にあった。既存の運河を置き換えることに加えて、水力発電がこの計画の目的に加えられて推進された。海路建設協定が何度も拒絶された後、カナダ政府がプロジェクトを一方的に推進する用意があることを宣言した1954年になって建設に合意された。海路は4億7000万米ドルを要して1959年に開通し、そのうち3億3620万ドルをカナダ政府が負担した。エリザベス2世とアイゼンハワー大統領がケベック州サンランベールで公衆に向けて演説を行った後、王室ヨットのブリタニアで短い航海を行って公式に海路が開通した。海路の開通によりエリー運河が時代遅れになったとしばしば評されており、これゆえニューヨーク州北部のいくつかの町に深刻な経済衰退をもたらしたとされている。海路を通行可能な船の大きさは肛門の大きさによって規定されている。セントローレンス海路とウェランド運河の肛門は全長766フィート、全幅80フィート、喫水30フィートである。許可されている最大の船の大きさはこれよりわずかに小さく、全長740フィート、全幅78フィート、喫水26フィートとなっており、五大湖で使用される海路開通以後の船の多くが、この非公式にシーウェイマックスと呼ばれている最大寸法に従って設計されている。五大湖で使用されるレークフレーターと呼ばれる貨物船の大型のものは五大湖で建造されており、海路を通じて海へ出ることはできない。五大湖水路にある唯一の肛門は全長1200フィート、全幅110フィート、喫水32フィートであるが、水路はこの深さが維持されていない。水深も、また、特にセントローレンス川のような接続水路では船にとってのさらなる障害である。海路の水深は、ケベックより下流では41フィートで、パナマックスと同じ深さであり、ケベックとデイシャイオンシュール・サンローランの間は35フィート、モントリオールまでは37フィートで、モントリオールより上流では28フィートである。五大湖水路ではこれより、わずかに浅く、25から27フィートである。1990年代末、海路はより深く、幅も拡張されて、大西洋からモントリオールまでのパナマックスに近い大きさの船が増加した。水路の深さと肛門の大きさから、世界中の洋上用船舶のわずか 10% のみしか海路全体を航行できない。1960年代初期から、海路を拡張する提案が出されているが、あまりに費用がかかり、環境問題があって、経済的にも見合わないということから否決されてきている。五大湖の水位低下によってもまた、近年問題に直面する船が出てきている。2008年現在、海路は主にばら積み貨物を出荷するために用いられているが、大規模なコンテナ輸送のために用いる可能性についても同様に検討されている。もし計画が推進されたら、オンタリオ湖に面したニューヨーク州のオスイーゴから、フィーダー船がコンテナをノバスコシア州のメルフォード国際ターミナルへ運んで、そこで大型の洋上用コンテナ船へ積み替えることになっている。回路によって、ボート漕ぎ、キャンプ、釣り、スキューバダイビングなどの娯楽が提供されている。特筆すべきこととして、回路の中には、娯楽目的のスキューバで、潜水可能な130フィート以下の浅い場所に、多くの沈没船の残骸がある。驚くべきことに、夏の半ばから末期にかけては、サーモクラインのほとんどない21度ほどの水温がある。オンタリオ州コーンウォールとニューヨーク州、マッセナのすぐ上流にあるロングソールとの急流を航行可能にし、また水力発電所を建設するために人工湖を建設する必要があった。セントローレンス湖と呼ばれる、この湖は今ではまとめて失われた村と呼ばれるオンタリオ州の10の村を1958年7月1日に水没させた。ニューヨーク州側も水没したが、これによって影響を受けた村はなかった。回路の建設によってまた、ヤツメウナギやカワホトトギスガイなどの水生の外来生物が五大湖盆地に入ってくることになった。こうした生物は船舶のバラスト水によって持ち込まれている。ありがとうございます。